俺は札幌出身でもなければルチャドールの息子でもねえよ。だけどな、こうやって死ぬ女のリングにたどり着いたんだよ。俺なんもなかったけどな、他の奴らから全部奪ってやるよ。どういう選手になりたいですか、目標。自分の目標はやっぱり石森泰治選手のような、やっぱり動けて食べて力も強くて、で体力もあって、やっぱ誰が見てもすごい目を引かれる体に自分は憧れたので、そういう選手になって新日本のトップに立ちたいと思っています。ありがとうございます。デビュー戦を終えて今の率直な気持ちは、もう本当に自分がまだまだだなっていう、悔しいです。自分やっぱり時間が、すいません、時間がかかってるんで、それをもっと出したかなっていうちょっと悔いはあります。どのようなタイプの選手を目指してますか。見てる人に気持ちが伝わるような選手になりたいです。ちなみにお父さんは今今後デビューするっていう、はい、伝えてます。どんな言葉を。もう本当に厳しい世界やけど、とにかく頑張れっていう、本当にシンプルなことです。新日本プロレスを選んだ理由は、やっぱり一番自分には輝いて見えたし、新日本が一番だっていうふうに思ってるからです。地元でデビューっていうのは珍しいと思うんですけど、はい、そのあたりは。そうです、本当にやっぱり期待していただいてるっていう、そこは本当に責任にも感じながら、これから引き締めてやっていきたいなって思ってます。